さん、アロハ、サーシャです。今年のホノルルフェスティバルから日本の酒が主役の酒&フードフェストが始まりました。イエーイ。ということで早速行ってみたいと思います。2023年のホノルルフェスティバルは一味違います。なぜって、それはこの酒&フードフェストが開催されるから。見てください、この会場の様子。日本酒、焼酎、泡盛とハワイとは思えないほどたくさんの日本のお酒、そしてそのお酒に合うおつまみや食べ物もたくさん。特有の製法で作られ独特に発達した日本の酒文化は世界に誇る日本のカルチャー。第27回ホノルルフェスティバルでは世界に向けてその酒の魅力を発信するため、酒とその酒に合う食をテーマにした酒&フードフェストを開催。たくさんの酒ファンを楽しませるのはもちろん、お酒をよく知らないビギナーたちにもその魅力を伝えたい。会場には日本のお酒が大集合。世界に誇る日本のオリジナル酒たちが所狭しと並んでいます。この酒&フードフェストではお酒を飲むだけじゃなく、こうやって歴史を学びながらお酒を楽しめるイベントです。そしてこちらへ行くと日本のお酒の知識、これ私も知らなかったんですけれど、日本のお酒3種類あって、日本酒、焼酎、泡盛とあるそうなんですけれど、ちょっと私も見に行ってみたいと思います。歴史や文化を学びながら酒を楽しむ、こんなイベントはハワイでは珍しく、またたくさんの日本のお酒を無料で試飲できるということで会場は大盛況でしたね。担当の啓太さんにお話を伺いました。このイベントの開催の経緯を教えていただけますか。はい、よりハワイの皆さん方に、日本の酒文化を知っていただきたいということで、始めさせていただきました。ハワイにおきまして日本のお酒、非常に歴史が深いものがあります。その歴史もですね、パネルでご紹介させていただくような形で、皆様にぜひ学んでいただきたいなというふうに思います。もう中に入った時に私すごくワクワクしちゃっていろんなお酒が置いてあるから。ここの会場には日本からの、お酒もあるんですよね。そうですね、日本からお越しいただきました酒蔵の皆様方も出店いただいています。もう一つお酒の魅力とかも教えていただけますか。はい、お酒非常に広い意味合いがございますが、やはりアメリカでは酒と言いますと、日本酒というイメージがあると思うんですけれども、我々がご紹介させていただきたいのは酒、日本の酒文化になりますので、さまざまなお酒をご用意させていただいています。いろんなことを学んでいただいて、その学びたいと思っていただける方がご来場いただけるのかな、それが一つのお酒の魅力なのかなというふうに思います。ぜひ楽しんでいただければと思います。それでは私も楽しんできますよろしくお願いいたします。ありがとうございます。私実はすごく気になっているメイドインハワイの日本のお酒、ここアイランダー酒さんです。少しお話聞いてもいいですか。はい、はい、どうぞ。ずっと気になってたんですけれど、日本酒をなんでハワイで作ろうと思ったんですか。もともと私ハワイがもう大好きで、100回ぐらい多分子供たち連れて来てたんですけれども、その中で仕事はお酒の作り方とかを教えたりする仕事をしていて、ハワイに何回も来てると、ただこう海で遊ぶだけじゃなくて、こう歴史とかそういうものにだんだん興味が出てきて、でその中でハワイと日本のこう移民の歴史の中にお酒の歴史がものすごい深く関わってるってことを知って、これは日本中の人に教えなきゃと思った。実は明治の頃からずっと日本酒っていうのがここに来てた移民の人たちの心のお酒になっていて、でそういうものがこう歴史をずっとこうつないできたっていう思いを伝えたくて、それで。なるほど。なんか聞けば聞くほど日本とハワイのお酒のつながりがすごい深いのが分かります。私も勉強すればするほど毎回こうすごいなんか感動する内容がすごく多くて、それをどうしても日本の方に伝えたいと思って。お酒の正しいその
飲み方とか楽しみ方とかペアリングとかいうのってあるんですか？実はそのワインとかよりも日本酒ってどんな料理にも合うっていうのがものすごいなんか特徴なんですよ。でしかももう一つはやっぱりどんな温度帯でも楽しめるっていうのは多分お酒にしかないんですよね。ちょっとこう疲れた時とかにちょっとこう温めて飲むお酒がこう喉をふーっとこう入っていくような時っていうのはやっぱりすごいこう魂からね、なんかこうガーッとこう癒された感じになるので、どんな料理にもあってどんな温度帯でも楽しめるっていうのはすごい日本酒の魅力なんですね。いやでも本当にアイランダーサケさん、メイドインハワイということで日本から来た方にはぜひお土産、そして自分で楽しむっていうのもすごくいいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ということで、私も今年初めて開催されたサケ&フードフェスト、たっぷり楽しませていただきました。お酒をただ飲んで楽しむだけじゃなくて、本当にハワイと日本に深くつながりがある日本のお酒、文化、歴史、本当にたくさんいろんなことを学べたんですけれど、これは来年も盛り上がりそうですね。ということで、それでは次回もお楽しみに。アロハー。